サルベラ、または、セルベラは、スペインカタルーニャ州、リエイダ県のムニシピオ、サガーラ軍に属する。公式名は、カタルーニャ語表記。1026年、オザクミノリの3家族がサガーラの無人の地に定住した。後に、バルセロナ博がこの土地と新民を保有し、この地をタイイスラム教徒軍との境界線とし、最初の取りを築いた。1八十二年には、 ムニシピオとなった。1700年にカルロス2世が死種なく死去したことに始まるスペイン継承戦争でサルベラはブルボン家の安住校フィリップ側に着いた。フェリペ5世が勝利して大いに着いたことで数え切れないほどの特権をサルベラは獲得した。1717 17年フェリペ5世はサルベラ大学を設立しカタルーニャ地方にある これ以外の大学を廃止したことで、バルセロナ大学の機能は、サルベラ大学に移された。大学移転という人口移動がサルベラを都市に変え、19世紀前半には、絶対王政主義者とカルリスタ支持者とがごたまぜになっていた。1833年のフェルナンド7世の死後すぐに、自由主義が到来し、アルカラ大学がマドリードに戻って、 マドリード中央大学となったのと時を同じくして1842年にはサルベラ大学の機能がバルセロナに移された。大学を失ったサルベラは経済的損失を被るが1860年に鉄道が敷かれたため工場ができワイン貿易が盛んになって経済は改善された。しかしサガーラで 外中フィロキセラが流行したことで、ワインの生産量は激減した。アラゴン王国の王族が名乗っていたセルベイラ博の称号はこの自治体にちなんでいる。この称号は長く途絶えていたが、近年に復活して、アストリアス皇時代のフェリッペ6世が名乗った。ありがとうございます。